シグッズのね、みんなの皆様方、ありがとうございます。ものすごい拍手をいただきました。本当に将来開催しております。それではご挨拶します。気をつけ礼、ありがとうございました。少年でした。はい、少年です。少年の皆さん、ありがとうございました。